ちは。こんにちは。今回、はい、抜け作くん、はい、みかんをあげます。はい。冷たすぎるかな、これ。体壊しそうだな、冷たいと。変温動物ですもん ね。で、最近抜け作くん、はい、だいたい最近僕か畑くんが餌がやってるんでようやく僕に懐きました。懐いてきました。僕が近づくと、はい、ほろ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 ほら、来ます。ほろほろほろ。前まで本当寄っても来なかったですもんね。おそらく餌がもらえると思ってるんでしょう。ほら、来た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 。ほろほろほろ。抜けとですね、やっぱ。はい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 。はい、来ました。最近僕を見ると寄ってきます。ガオ。でも手には乗らない。手には乗りません。餌をもらいに来るだけ。餌がもらえると思ってるだけのようです。これは決して懐いてるとは言えませんね。さあ、ここで抜け作くんの反応を見てみましょう。はい。僕が箸を持つとこうなります。終わりました。おれれれれれおれれれれおれれれかまえたかまえた。あれれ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 。臨戦態勢ですね。箸だけ箸だけ箸だけ。ペロペロペロって。アホですね。はい、はい、乗りました。おお、はい、来ました。簡単ですね。簡単ですね。抜け作くんをここまで持ってくるの。毎日餌をあげてたらバカなので懐きます。覚えるんでしょうね、本当に。ね、でみかんあげたいけど、はい、多分冷たいとダメな気がするな。結構冷たいもんな。前、冷たいみかん食べれるか。うまい。前、いちごは食べたしもん ね。これ、枝とかに突き刺しとったらどうですか。とりあえず、帰ろうぜ。帰れ。なんで来ないでいいのに。え、じゃあみかん食ってよ。はい、あれ何を考えてるんだろう。でもだいぶでこうなってですね。ね、なんかすごいみかんに恐れてる。みかんは怖くないぞ。みかんうまいぞ。なんかみかんはあげていいみたいね。うん、らしいですね。みかんはうまいぞ。何を首をかしがってる。わかった。抜け作にみかんをあげる方法がわかった。箸やな。あ、なるほど。ほら、箸。さっき箸見るだけで。あ、ほらほらほら。それも餌と認識したりするんですかね。ぺなんで。ちょ、一旦帰ろうぜ。あ、落ちた。なんで意地でも帰んないのお前。いつも帰りたがるくせに。だからこれが餌なの。違う違う、それは箸。それバカだね。抜け作、一回帰ってくれ。そうだ、そうだ、帰ってくれ。そして、みかんをここに置いとくわ。なるほど。置いとく。そこに行くぞ。そこは持てるのか、お前。あ、落ちる落ちる。あれれれれれれ。アホです。落ちる落ちる。落ちる落ちる。必死で踏まってますね。みかん食わないの。いちご食ったけどね、前。抜け作いけ。おおおおお。ここ。いったいった。これで。なんで。なんで。あっち行け。そしてこっちを見てます。下を見てるふりして、左目はこっちを見てました。そして。おおおお、いったいったいった。真上から。やっぱちょっとは興味あるようだね。真上から。で。で。お、お、お、舐めた。お、あ、お、あ、食った。舐めた。あ、食った。あ、お、持ち上げた。強い。で、どうすんの、それを。何がしたいんだこれ。食って。ちぎれるのかな。
ベロにもう張り付いちゃったのかな。何がしたいんだ。ムラムラしてますね。アホですね。アホですね、相変わらず。食ってはいるみたいですね。落とさないようにはしてるからね。何を。なんかの儀式かなんかしてる。張り付いちゃったのかな、なんかベロに。あ、でも、あれ食ってます。あ、ちょっと食ってるね、はい、中の身をね。抜き裂く、ちょっと貸してね。ここにやっぱ刺しといてあげる。はい。見てる。見てる。横目で見てますね。分かったのかな。でも結構イチゴもガツガツ食ってましたからね。で、俺そのイチゴをああやってあの枝にこう刺そうかなってして持ってったら、うん、指噛まれました。もう興味失った、もしかして。抜け裂く、いで。あれ、なんで手出したら食おうとするんだ。俺の手イコールお腹すいたみたいな。スイッチがあるんですか。スイッチがあるのかな。いたいた。そういうとこんだ。俺が手出したら食べるスイッチ入るよ、はい、アイスイッチ入りました。なんで。なんで取られると思うのかな。あ、なんかあるんですかね、やっぱ。おお、そんな口開くんだ。すげえ、すげえ。え、そんな口開くんだ。あ、なちょっとご機嫌じゃん、揺れてる。喉詰まらせんなよ。え、マジで全部食うの喉詰まらせそうじゃない。すごかったですね。ちょっとお前話したがいいぞ。あ、絶対喉詰まらせる。貸してんろ、貸してんろ。はい。お、あ、あ、食った食った。おお、すげえ。え、そういうことなんだ。これ大きい、これちっちゃく切っちゃく切ってあげた方がいいんだね。はい。コールミンの時はほんと次々っていきますね。ね、早くよこせ早くよこせってするけどね。でもあんな豪快に食うんだね。すごい食い方しましたね。口をガバーって開いて、あんな口開いた時初めて見た。ってことで、はい、今日はみかんをあげましたが、はい、実はこの間あの脱皮して、はい、ちょうどたまたま脱皮してるところに旗とか行って、うん、はい、カメラ撮ったんだよ、はい、で脱皮仕掛けのやつをこうやって自分でこう剥がしてたらしいから。その映像でお別れです、はい、見てください。どうぞどうぞ。あ、やめた。ヒゲ大かけ。お、いったいった。ほら、ああやってなんか撮ってるよ。撮ってる。違う違う。後ろ端で、あのエボシのところの皮をめくってる。あ、ほんとや、犬みたい。足がや、ほら。何しよっか。届かないよ。何しよ。リチューなんですね。うん、でもこういう話。届かないよ。なんかボノボノに出てきた。アライグマくん言うて。なあ、なあし。枝も持たんとなしたい。止まった。こうやってどんどん抜け柵が でかくなっていくんだね。ご視聴ありがとうございました。メインの釣りチャンネルはこちら、料理チャンネルはこちらになってます。高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。バイバイ。